and she's going to now present her unique story. Everybody, Akari! Hello everyone, my name is Akari. I'm an organic farmer who loved baking, and I'm from a city called Nagoya, which is famous for miso pork katsu, and I love it. And I've been in Toronto for just over 4 months, and hopefully I'll be here indefinitely. And I've been taking this program for just over 3 weeks, and my story is not about talking with or meeting strangers on the street, but it's about what I learned in this program, which helped me connect on a deeper level with my boyfriend and also his family. 3日目の、クラスの中で、その週の週末がイースターの、休日だったの で、その休日に、私の、彼はカナディアンで、マイケルっていうんですけど、その彼の家族に会いにキングストンに行くという話を授業の何かの中で話しました。そしたらアネッシュが、リードカナルについて調べてくるようにと、そしてもし行けたら写真を撮ってくるようにと課題をくれました。でその時はいつものように言葉リードカナルという言葉しか、もらえなかったので、その時はこれが何なのかというのはちょっと、想像がつきませんでした。でちなみに、キングストンは、トロントから東に車で2時間半ぐらい、行ったところの都市で、トロントとモントリオールとオタワのちょうど真ん中ぐらいにあります。で初代首相のサージョン・A・マクドナルドの、出身地 で昔はプロビンス・オブ・カナダの、首都だった時期があります。で、彼の家族に会うのが初めてだったのと、あと英語でコミュニケーションを取るのをすごい自信がなくて、すごい行く前は不安と緊張でいっぱいだったんですけど、まずマイケルの、父親の、ノームの家に行って、で簡単に自己紹介をして、で、今この実践型の学校で英語を学んでいるのと、英語以外にも、カナダの歴史について学んでいるということを話しました。でそしたら彼ノームは、その学校についても興味を持ってくれて、あとカナダ人でも知らないような歴史についても学んでいるということにすごい驚いていました。そしてなんかリードカナルについて調べるという課題があることを言ったら、次の日に車で連れて行ってくれると提案してくれて、それとても嬉しく思いました。で次の日にノームとマイケルと3人でリードカナルに、行きました。でちなみにリードカナルとは、カナダ最古の、水路運河で、キングストンにあるオンタリオ湖から、オタワにあるオタワリバーまでの202キロの、運河のこと で、その間に47箇所のロックシステムっていう、日本語で言うと肛門っていうらしいんですけど、ちょっと私も初めて知ったんですけど、なんか違う水位の、川でもこう 息がしやすいように、なんかちょっとうまく説明できないんですけど、そういう門がいくつかあって、でそれを、見に行ってきました。
でちなみにそこは世界遺産かなんかでこう遺産になっているところで、で、初めはなんか 軍用目的というか物資を運んだりする目的で作られたんですけど、最近は、観光とかレジャー用で、観光船とか、カヌーとかがこう行き来したりとかして、そういう目的で使われたりしています。で、そこに行って、でそのロックシステムの説明や、歴史についても、ノームが説明をしてくれて、でもそのシステムについてはちょっとその時は英語が難しくて正直理解できませんでした。で、でも、そのノームとマイケルが昔キャンプに行く途中に、そのカヌーでそのロックシステムを通ったっていうのを聞いて、すごいこう偶然というか驚きました。で、その前日に、マイケルと車で車に通っている時に偶然サージョン・ネ・マクドナルドの、銅像を見つけました。でその週にクイーンズパークに銅像を写真撮りに行ってたので、それでたまたま見つけて、あすごいと思って、でそのことをもうノームに話したら、彼がその帰り道に連れて行ってくれて、でしかも公園の中にあったの公園の中にあったのに車で公園の中まで突っ込んでいって、でみたいな、これは大丈夫なのかって言って聞いたら、大丈夫大丈夫みたいな感じで言ってたんですけど、なんか後でマイケルに確認したらやっぱりイリーガルでダメだったみたいで、でもなんかそういうパフォーマンスというかそういうことをしてくれたのもなんかすごい嬉しかったというか。で、この経験の後に、初めはその家族に会うことが不安だったり英語で話をするということがすごい不安だったんですけど、案の定分からないこととか伝えられないこととかもすごいあったんですけど、でも少ない英語でもコミュニケーションを取ることができて、で彼、ノームも自分の経験を話してくれたり、嬉しそうに話してくれたりとか、で同じですかね、共通の話題をこう共有することができたので、これも多分アニッシュが課題を私にくれたので、そのおかげでな、多分それがなかったらもっとあんまりコミュニケーションを取れなかったと思うんですけど、そのおかげでちょっと深く何ですかね、時間を共有することができたのですごい良かったと思います。で、それで、この経験を通して、質問することや歴史、カナダの歴史を学ぶことも英語を学ぶと一つの方法としてすごいいい方法だなっていうことが実感できたのと、あとこの経験だけじゃなくて今までのこの1ヶ月の OSL での経験を通して、すごいカナダの人はみんな優しくてフレンドリーで、質問とかをしてもすごい親切に助けてくれたりするの で特にカナダのことについて質問するとみんな喜んで答えてくれるのことが分かって、なんかちょっと安心したというか、はい、で、ちょっと待ってで、それで、私はもともと人見知りであんまり知らない人と話すのとかも苦手で、プラスなんか英語で話さなきゃいけないのですごい、最初は不安だったんですけど、この1ヶ月でちょっと少しは慣れてきて、少しはこう楽しむことができるようになってきたなと思います。で、かつこのプログラムのおかげで多分今までの自分だったらできなかったような経験とか、こう忘れられないような経験とかもできたので、それもすごい良かったなと思います。で、また来月もあるので、自分のペースで少しずつ英語を身につけていけたらいいなと思います。以上です。ありがとうございます。 Well done, excellent. Thank you, thank you for listening. One more time? Thank you for listening. Okay, good job. Wow, that was amazing.
Wow, that was like 10 minutes. Can you believe that? That was amazing. No, that's in English, presenting in 10 minutes is a long time, so that's amazing. It was amazing that she was also able to share about Kingston, and everyone can learn a little bit about that. So it was quite an amazing story, actually, about Sir John A. Macdonald and everything. Congratulations, it's amazing. Good job. Yay! All right. On the spot language. What's your story?